まずドンとドン、はい、読んでください。いや、これまたこれ間違えてない？これ間違えてません。同じ、読んでいいの？これ読んでください。アサシンクリードシリーズ新作のアサシンクリードシャドウズが世界中の SNS で大問題になっています。アサシンクリードは歴史を舞台にした2008年から始まったアクション RPG で、爽快な暗殺アクションが売りとなっています。今回問題となっているのは11月15日発売予定の新作で、今作は安土桃山時代の日本が舞台でなっていることから関心が寄せられました。いや、これ前回と一緒やん、はい、雲行きが怪しくなったのは主人公が黒人であること、海外では唐突の黒人の起用に疑問を呈したことから炎上が始まり、日本を舞台にしたゲームでの黒人起用はゴリ押しであるという意見と、黒人の起用が問題であるという意見が人種差別だという意見が対立していました。ところが当初は日本ではそこまで問題視されていませんでした。それは織田信長と黒人の男性、安家がいたとされていたので、歴史を知る人からすると忠実に基づいたゲームであると認識されていたからです。今作の開発販売を行う UBI ソフトのインタビューで、シリーズ全体を歴史描写と緻密な世界の再現と話し、ゲームは歴史を絡めたフィクションだと説明をしていましたが、トレーラーには正方形の畳をはじめずさんな歴史建造物、鎧を着た安家が堂々と街を歩くといった疑わしいものが続々と指摘されました。さらには当時の日本は死を目の当たりにすることは日常茶飯事で、当時の日本ではほとんどの人が首をきれいに切られて亡くなっていましたといったインタビューなどが公開され、さらに大炎上。とどめに近い形になったのは、数少ない忠実から作り始めることで自由なストーリーを作ることができる、歴史の空白を私たちが埋めたかったストーリーで埋めたわけですと歴史捏造、文化盗用を疑われる発言をしたことでした。この他にもコンセプトアートや建造物で AI 使用を疑われるものもあったり、実在する建築物、模様を無許可無断で使用していることも疑われ、さらには唐突な中国語字幕が出たことで問題は解決不能かと思われる事態まで発展。現在発売中止の署名が 9.5 万名弱に達しており、さらには関係者の過去の行いが問題視され、有識者を巻き込んだ大騒動となりました。はい、実はですね、ちょっとさらにちょっと突っ込みたかったんだけど、数少ない忠実から作り始めるってなんだよっつって。数少ないな、どこ？数少ない史実っつって。あとここは忠実って読んだからね、今。あ、数少ない忠実って今誰か突っ込むかなと思ったらね、誰も突っ込んだから、誰もあなたのね、ごちゃごちゃになっちゃった。だってもうこれ何回目だよ、これ読むの。実はこれ最後の文章、何回読ませんだよ。最後の文章だけ違ったのよ。前は8万名だったのが 9.5 万名に伸びて、どうでもいいわそんな、関係者の過去の行いが持たされて、実はこれ新たなステージ、何8万名から9万名になんかなったくらいで、あとねこれね、ちょっとね話がね別次元のね、あの方向にねぶっ飛んだんです。何ということで、まあちょっとね、はい、先週あなたが気になったあの、うん、トレーラーの写真を持ってきました。はい、わーい、何ですかこれ、なんかおかしいとこありませんか。勇気の勇って書いてる。よみつさんは日本人じゃないのかな。書き順、それ以前の話だと思うよ。9、筆の持ち方、8、7、文鎮がない、5秒前、4、指が4本、2、書いてる人が女の人。スタッフさんも気づきましたよね。待って、私気づきたい。あ、下に何も引いてない。これだと下のなんか絨毯にあの墨がついちゃう。あ、巻物のあの方向だ。普通は上の巻く部分が右側にあるはずなのに、右側か左側だね。左側だよ。そう、左側にあるはずなのに、こう下から返る。下から。トイレットペーパーみたいな感じになってんだよ、これ。めちゃくちゃ、俺もね、あれ、って思ったね。本当だ、おかしい。いやー、これで、ね、あの歴史に忠実、史実に忠実って言っちゃってるのよ。てか筆もおかしくない？筆は上から持つだからって、高いところから。筆の持ち方はそこまで。いや、筆が短くないっていう。筆が短いかどうかな、ちょっとこの映像からちょっと分かりにくい。いや、筆短くないですかこれ。筆ってもっとここ、もうちょっと長い、うん、もうちょっと長いけれども、ちょっとあのこの角度からだとこの安家さんの肌の色とであの影が重なってるからちょっと分かりづらくなって。これ下から読むタイプのやつだ。
新しい。おかしいだろう。知らないんだ。下から読むタイプの。なんだよそれ、聞いたことねえ、ほんと。下から読むタイプの巻物なんですよ。ベイビー。知らないんだ。人間の目ってのは上から下に行くのによ、と。下から上で見れたら、ね、首がなくなるだろうよ。遅れてるわ。今流行ってんのに。今ね、コメントでさ、今もっとゲーム業界で最も熱い男をやっつけって書くのよ、笑いかけだろうから、ほんと俺が。でも私もツイッター見てたら、うん、あの、なんか、黒人の男の人と女の人が変な着物、うん、変な着物と AI を作る、そうそう、変な鎧をと、なんか変な短い刀を持って、うん、なんかドヤーみたいな感じで街にいるみたいな写真を見た。カラーのあれが、あれが、これが本物、これが当時の日本だったんですよって数百年後に、あの、おかしくね、爆散されたらさ、写真、写真もなかなかない時代にさいや、あんな綺麗なさ、だって、あ、変な絵描いてた時代だよ。変な絵って言ったらあれだけど。やすけをもうひだるまだよとか描くな、ほんと。やはりあの、で、もう一つ、もう一つ、あなたが見たかったっていうね。はい。これが、あの、街中をね、あれ、言うてる。受ける甲冑着たおっさんがあるやつは、やべえだろ、つってって。え、これ、アップにできないの？もうちょっとアップにする？あんまりね、あの。え、これすごい面白い。うわーかっけー。しかもな、何この刀、え、刀ってこんな位置につけるの？コンボだよ、コンボ。コンボって何？コンボってあの、もうあの、もうあの、ま、丸太みたいなもんで、あそこにトゲトゲがついてたでしょ。あ、あー、あの鬼が持つやつだ、うん、え、面白い、すごい、こんなん街中で着て歩いてたらびっくりやな、うん、何されんのか。そもそも甲冑着るっていうのは戦のタイミングだからみんな怖がるのよ、コンボの、ね、何されるんだろうみたいな感じだよね。そうそうそう、さらに、はい、畳です。あ、本当だ、すごい、畳が真四角だ、面白い。しかもさ、畳のさ、節目みたいな部分がっつり踏んでね、うん、おもろ、はあ、え、面白い、面白い、面白いって言っちゃダメなんだけどな、面白い、面白い、はい、というわけで、あの、現在何が起きてるのかっていうのは、ちょっと時系列に超かなり超簡略化してまとめました。これを作るのに結構時間かかったんだよね、結構。まず、あの、まず、最初の発端は、アサシンクリードの新作が黒人の侍で日本が舞台っていうところだったんですよ。うんうん、別にそこは最初の発表時点ではそうでもなかった。うん、だけれども、PV を見てみると、なんか違和感があるぞっていうことで、まあ、先ほど見たその畳だとか、巻物っていうところで、まあ、いろいろ突っ込みが入ってたわけなんですよ。うん、ちなみにこれはまだ海外コミュニティの話だった。うんうんうん、なんで海外コミュニティであのここさ、まあ、その話も後でだよ、でインタビューで歴史的事実を元にしたという発言があの話題になって、日本へのリスペクトが感じられないぞこれってっていうことでどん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 指摘が相次いだわけなんですよ、うん、でこの時点では別に日本にはまだ伝わってなくて、なんか今度のアサシンクリード黒人の侍が出るらしいぞみたいなことで、うん、あ、ヤスケね、ヤスケならわかるわみたいな感じで割と受け入れられる流れだったんだけれども、ここからあのなんかいろいろそのツッコミが出てきて、日本人もいよいよツッコミが始まって、いよいよそこからの文化の盗用だとか歴史改変の、あの改変をしようとしてるんじゃないのかっていうあの疑いがかかったんですよ、うん、ここまでが先週の話だった、ええ、これだ。ところがこの先週の話をし終わった後ぐらいから問題が急に変わって、うんうんうん、あのちなみにこの先週の、放送の裏でアベマプライムもちょうどこのアサシンクリードの問題扱ったのよ、うん、当時あ、この先週までの段階だったらこの歴史改変だとか、うん、明らかに調べてねえだろうとか、うんうん、いやこういうことをあの下手にその歴史的事実に基づいてきてあの、作りましたってゲームメーカーが言っちゃったら、それはあの文化の盗用とかあの、歴史の改変をさ意図してるだろうみたいなその社会問題にして程度の話だったのよ、うん、ゲームメーカーの倫理観が疑われますよねぐらいの話だったんだけれども、うん、これもし今日今週なんでまたこれやったのかっていうと、新しいステージについてるからも分かると思うんだけども、あのヤスケっていう人のそのウィキペディアがやたら編集されてるぞっていうのが発見されたの、そしてどうやらそいつ改編してるやつは日本大学准教授のトーマス・ロックリー氏らしいって話だったのよ。日本大学教授のトーマス・ロックリー氏。日本大学って言ったら最近あの薬中なんだっけ、あのアメフト部で日大アメフト部とか、ね、有名だった、まあ、不祥事だらけの日大と言われてるとこなんだけども、うん、でとこのトーマス氏はですね、過去にあのヤスケに関する本を出版したんですよ、うん、でそのヤスケに関する本とか論文を出版したタイミングと
ウィキペディアの編集している、まあ、日時が全部出るわけなんだけども、うん、タイミングにすっげえ不自然な点があるぞっていう、あ、日本体育大学あるわけ、日大、まあ、いいや、で、トーマス氏はアメリカで安家にまつわる小説っていうのをその後発表したわけなんですよ、うん、その後、うん、で、この小説って何なのかっていうと、うん、フィクションも入ってる小説なのよ、うん、で、そのフィクションも入っている小説っていう、小説と、小説だとかその論文だとか、うん、を出してるおっさんがあの、うん、ウィキペディアの改ざんをしながらあのこの安家に関する記述っていうのを出してるわけなんですよ、うん、これはどういうことかって言ったら要は歴史の改ざんをこのトーマス・ロックリー氏がやろうとしてんじゃないのかっていうのが出てきた、疑いが出てきたわけなんだよね。なあ、この人何者なの、准教授じゃないの、ね、もう少し後で詳しく説明します、うん、でさらに もっとその後のちょっと時系列をね、先生が先にあって、このトーマス氏っていうのはですね、あの UBI 今回のアサシンクリードを開発した会社の公式イベントに参加して、うん、でゲームスパークのインタビューではあの日本在住、これトーマスじゃなくてあの UBI に対してそのゲームスパークっていう別のメディアがそのインタビューした時に日本在住の歴史専門家の協力があったという記載からこのトーマス・ロックリーっていう人がゲーム制作設定監修に携わったんじゃねえのって話になって、ズブズブじゃん、まあ、まだこれ疑いなんだけどね、この疑いのレベルなんだけどね、うん、これが確定したわけじゃないのよ、うん、ただしもう UBI の公式イベントに参加したっていうことは、うん、もうほぼほぼ黒じゃねえっていう、え、もうそれはなんか一般人が参加できるようなものじゃなくって、一般人ちゃんと関わった人しかっていうことでしょ、関わった人しか参加できないっていう、関わった人しかも、それはあの今回の政策に関する発表する場だったのよ、うんうん、そこにこのトーマス・ロックリーがいたみたいな話だったのよね、で過去の 著書内に権威の書、ここからが問題だよ、うん、過去の著書内に権威の象徴としてアフリカ人奴隷を使うという流行が始まったようだという記載が発見されたのよ。え、どういうこと？要は日本で当時のその安土桃、これ嘘だと思うよ、うん、嘘だと思うんだけれども、当時のに日本の安土桃山時代では、うん、黒人の奴隷を大名たちがやってたんだ、なんか権威の象徴として黒人を奴隷にすることがあの、権威の象徴だというねブームがあったようだっていうのを書いちゃったのよ、書いたのよ、それが発見されて、これが反日の人わかんないよそれはわかんない、反日かどうかわかんないんだけど、うん、とりあえず嘘でしょっつって、え、それこれ本当のこと、ソースは、ソースあの、ね、まずあのソースも何も考えてみれば分かる話なんだけども、黒人奴隷ってのはそもそもどういうところからスタートしてるのかって言ったら、うん、あのヨーロッパが、武力を持った時、武力を持っていろんなところをあの攻めに行こうって、うん、いろんなところから物を略奪してこようぜ、うん、これが、まあ、とはその中世のヨーロッパの中世のヨーロッパの国諸国の考え方だったんだけども、うん、その侵略先、略奪先に、としてあの、まあ、最適だったってわけじゃないんだけども、都合が良かったのが、うんうん、あのアフリカとかその南アメリカ系だったわけだよ、うんうんうん、でそこでそこはもうあの文明も、文化も、工業力もないわけだから、うん、そこに攻め入った方が楽だったんだよね、うん、でそこであの使えそうな人間っていうのをかっさらってきて、うん、あの自分たちの都合のいいように扱う、まあ、これが奴隷だと言われる、うん、奴隷の基礎的な定義だと思うわけなんだけれども、うん、そもそもその奴隷って要は自分たちからすると道具なのよ、うん、でその道具をわざわざ100日以上かけて、当時の海運術よ、当時のその、船、お船が、うん、100日かけてヨーロッパから日本に黒人の輸入をするのが理にかなうかどうかって言われたらどう？めんどくさくねって思わないでしょ、うん、だからそもそもの話無理があるだろうって話なんですよ、うん、そもそも奴隷、黒人の奴隷がいるんだとしたら今頃日本には黒人の血の入った人たちっていうのがそれなりにいるはずなんだけれども、あのちょっとこの話には無理があるんじゃないのかなっていう感じがするのよ、まあ、大航海時代はね話題で書面にされ、あとこれ面白いんだけどね、確かに今日ね出てきたそのツイッターのねあれ、不思議な疑問の一つだったんだけども、黒人ってあのまあ
まあ、いわゆるちょっとあれな下世話なんだけれども、チンポでかいのよ、うん、でそんなチンポのでかいやつってあの大体春画とかにしないかみたいな感じで、うん、あのなんかもうド変態国家日本のやつらが、うん、あの春画に残しないのはそれはおかしいだろうっていうことで、確かにそれはあるな、知らんけどそれは。あのね、面白いのがエイとあのいたしているっていうね謎の絵もあったりするね昔。どんだけそういう話好きなの。いやもうね、バカな話ばっかりですぐ見るのが好きなんで。そうてか、そもそも鎖国してたしね日本はね。鎖国って言っても結局その出島、あの安土桃山時代は普通に出入りしました、ヨーロッパ人。あ、そうなの。だってあのザビエルが普通に歩いて宣教しますって言って宣教してるのよ。あ、そうか、うん、鎖国もしない、だからその外国人が普通に出入りしてたから、あの、うん、黒人が入ってきても不思議ではないんだけれども、うん、じゃあ黒人を奴隷にしてたのかって言ったら、それはちょっとおかしくねえかっつって、うん、なぜ奴隷っていう話が出てきたのか、黒人奴隷という話が出てきたのかっていうところで、うん、いやいやそれはおかしいだろっていうことで猛突っ込みが始まったわけだ。つまりこれはどういうことなのかって言ったら、もうあの最初は安家が侍だったのかどうかっていう議論から、うん、アサシンクリードの今回の設定おかしくねみたいな論争から、黒人奴隷って何の話やっていうことで、うん、ところで問題に発展して、もう UBI のゲーム関係なくなって、なんなら UBI はあの私安家の、専門家ですって勝手に名乗ってきたあの外人イギリス人のおっさんをあのその専門家として招いてしまったことによって、あの嘘を吹き込まれてこんなゲームを作った被害者側なんじゃないのかっていう流れになってきた。先週から今週にかけてこの1週間の間で、このトーマスって人は何しに日本へ？さあ、このトーマス・ロックリスって話の人なんですけれども、これが今日の、ね、メインテーマと言っても過言ではない。まあ、その前にちょっとね、また話をするんだけども、最初の段階の問題ってのは、まあ、先ほど言ったんだけども、最初の先週までの話ね、先週までの段階では近年エンタメ界において行き過ぎたポリティカルコレクトネス、まあ、いわゆるポリコレと言われてたんだけども、うんうん、その社会の特定のグループのメンバーに不快感や不利益を与えないように意図された政策によって封印された過去の映画やゲーム、アニメ、ゲームが楽しめたの。まあ、昔だったらその南部の歌っていうね、ディズニーの映画があるんだけれども、あの、うん、これもあの黒人差別があるっていうことで、今ねどこのチャンネルでも見れなくなってしまったんですけど、うん、まあ、他にもその、黒人の人に配慮しましょうっていうことで、あの、ピノキオのさ妖精って聞いたことある？ピノキオの妖精。ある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 。あれ実写版であのスキンヘッドの黒人のおばさんになって、うん、おいおいおい、マジじゃねえかこれ。ブルーフェアリーだっけ？そう、どうなの？ブルーフェアリーの名前だったんだっけあれ？ブルーフェアリーだった気がする。違う？まあ、よなんか、まあ、まあ、女神様なんだよね、うんうんうん、まあ、女神様があのなんか黒人のなんかエクソシストとか使えおばさんが出てきてからなんか魔法かけるっていうね流れになっちゃって、見たことある、まあ、なんかそれまでさ問題、そ別にそこまで問題ではないだろうっていうことで妙に黒人枠を ねじ込んでくるみたいなところで、あのいよいよなんかこう不満に思ってる人たちがあの今回そのアサシンクリード の今回の新作は黒人の侍なんですって言った時になって、あの発表された段階でまた黒人かよっていうところでバーンってね不満とかがねここで噴出してきたわけだよ、うん、しかもよりによって日本侍イコール日本人っていう中でイメージがめちゃくちゃ強い中で、侍イコール侍、黒人での侍ですって言われたらもうあの向こうとしては堪忍袋の尾が切れたような状態だったわけだ、うんうん、で、ユウは何しに日本へってやめろよちょっと今すごい突っ込みが来たの。この人は何しに日本へで さらにその、まあ、先週も話したことなんだけれども、近年の日本を舞台にした映画とかアニメは現代日本を中心に正しい日本像というのが求められてるんです、うん、でこれビートたけしさんも言っていて、ビートたけしさんがなんで時代劇をあまり今まで撮らなかったのかっていうと、うん、カンヌで今求められてるのはあの現代の日本の姿っていうのが選ば、求められてるから、オイラはあの、ヤクザ映画を撮ってあの、満足させてるんだみたいなこと言ってたのよ、うん、まあ、確かにそうだよ、うん、でもう昔の侍とか時代劇とかってもう三国敏郎見ときゃいいみたいな感じで、あの向こうのムーブメントとしては今の日本が見たい、今の正しい日本が見たいんだっていうムーブメントだったんで、たけしさんはすごくあの、宣言の命があったわけなんですよ、うんうん、でそんな中であの、シャドウズって、しかもあのシャドウズは明らかに手抜きされて、あのこれまで虐げられてきたかわいそうな黒人を主人公にしただけだったのっていうところで、まあ、問題提起されているわけなわけで、これに関してもっとちょっと詳しく話をすると、スイートベイビー INC っていうあの、会社がありまして、まあ、INC って株式会社のことなんだけれども、ね、怒らないでって
怒ってねえよ。政治クラスのいつもの騒ぎにゲームオタクが参戦したつじゃねえって、まあまあまあ、あのウィキの改ざんと歴史改ざんのために来日しました。抵抗んでるな。それのために来たんだ日本に。あの、まあ、結構まだこれをまずさどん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 これ今回ねこれ全部ね逐一時系列を調べていって、さらに俺ね久しぶりに歴史の本読みながらねこれ今回の台本とこのねスライド作ったんだよ。でスイートベイビーアインシュって何なのかっていうと、多様性にまつわるコンサルティングを行っている会社だとされてるんですよ。まあ、実際その、多様性についてその、もっともっとゲームとか、アニメとかの産業は多様性になりまし、多様になりましょうって、ゲイとか、レズとか、クエアとか、LGBT は何だ、トランスジェンダーには配慮しましょうみたいなことでずっと言ってる会社なんで、で、まあ、要はコンサル会社なんですよ。コンサル会社なのでゲームとか作る能力もなければ、あの映画を作る能力もありませんと。で最近このあのゲー、この会社がですね、まあ、いろんなゲーム会社とあのにあのくっついてお仕事しますよっていうのをアピールしてるせい、アピールしてることもあって、その会社に関わってるゲーム会社、ゲームメーカーってのは結構色眼鏡をかけられて見られる感じだったんですよ。でしかもなんならこの会社が今でも存続してるっていうことは、それなりに利益を上げてると、それなりに利益を上げてるってことは、ゲーム会社がここの会社にコンサル料を払ってるっていうことで、何かしらこうあの手が仕込まれてるんじゃないのかっていうことをまあ言われてるわけなんですよ。でこれスイートベイビー疑惑って言われていて、もう海外ではものすごくこの会社に対してバッシングがあって、もうあのツイッターもあの非公開になってるわけなんだよ。バッシングあまりにもひどいからすごいことだ。畑さんがブロックされただけじゃない？違う違う、非公開鍵がなってんじゃん。あ、畑さんがアンチするからブロックされた。非公開のマークついてんだろうがよ。畑さんがアンチするからブロックされて鍵つけちゃったの、かわいそう。ちなみにあの10億円のコンサル料、1件につき10億ドルのコンサル料をもらってるっていうデマまで流されるくらいものすごく嫌われてるんですよ。まあ実際もらってるかどうかは知りません、私も分かりません、それはデマだと思われますって、で、まあ、それぐらい嫌われてる会社なんだけれども、まあ、ちなみにちょっと文字が小さいからね、少し拡大しましょうかね。これはあの、日本語に翻訳した、無理やり翻訳したもんなので、ね、フォントがおかしいですと。歴史改ざんには7年だか9年だか時間かけてますからね。え、そのぐらい日本に滞在してるのこの人は。そう、この人それぐらいやってる。そんな長くいるの。うん、でもちょっとね、話の順番があるので、ちょっと先、コメントはありがたいんだけども、ちょっと、ね、このみんなに分かりやすいようにちょっとあの順番で話します。2018年設立されたスイートベイビーアイヌ氏は、モントリオールを拠点として世界中で活躍する物語開発およびコンサルティングを行う社長ですと。私たちの使命はビデオゲーム業界を多様化および充実させながら、より優れた共感的なストーリーを伝えることです。私たちは誰にとってもゲームをより魅力的で、より楽しく有意義で、より包括的なものにすることを目指しますということで、まあいらんことをしてるだろうということで、まあ、外人からすっげえ突っ込まれてた。でちょうど2018年って LGBTQ がうんたらとかって言われ始めたタイミングだったから、まさにこいつらがさ、でゲームをつまらなくしてるじゃねえかみたいな感じになってるわけなんですよ。で、で今関わってるゲームメーカーがこちらですと。日本はスクエアエニックス一社が参加していて、まあ、近年もうんっていう首をかしげたくなるようなゲームも出てきたわけなんですよ。で UBI ソフトも入っていますと、今回のそのアサシンクリードは、でこいつらがおかしいんじゃ、でだから海外のゲーマーっていうのは 何においてもそのゲームの発表に対して、これら そのメーカーの発表に対しては、お前らなんかこれポリコレ関わってんじゃねえのかみたいな疑いの目がかかったから、このアサシンクリードシャドウズの発表のタイミングで、黒人の侍ですって発表した時では、もういち早く食いつかれたわけだった。ところが問題はそうじゃなかったと。もっと根深いところであって、まあ、さっき言ってたあの、今回 のトーマス・ロックリーっていう問題が初めて公に出てきて、今の段階の問題ってのは変わってしまったと。日本大学というその大学法人格を持つところに在籍している准教授が、自分の論文の正当性や著書を売るためとして見られかねない自己顕示欲を優先したウィキペディアの編集をやっていたことってのがバレましたと。これ面白いんだよ。あの、自分の論文の発表する本を発売するタイミングより前に、なんかそのウィキペディアって引用元って表示されるじゃない、あの引用元のその引用元の編集日が、あの自分の本の発売日より前なのよ。ということはさ、本を書いてる人間にしか分かんないじゃない、そんなの引用元これですって言って、それが全部バレ始めたよ。でそれまで義務教育はおろか、大学入試レベルでも触れられなかった黒人奴隷があったとされる記述が、あらぬ新事実として拡散される恐れが出てきたっていうことで、もうこれ一ゲームがあの
デタラメ日本史をやっただけじゃない、デタラメ日本史をやっただけの問題じゃないんですよ、うんうん、ただこれ歴史改変を目論んだ壮大なデマ騒ぎなんじゃないのかということで、うんうん、社会問題が発展、とんでもない社会問題に発展したわけなんですよ。ということで、トーマス・ロック遺書の、ね、簡単なその、これツイッターに上がっていた、ね、その改ざん履歴を、ね、改ざん履歴に関するものが出てきたんだけれども、うん、これ面白いのがウィキペディアって、例えば夜道行きっていうページを作ったら、夜道行きというページが果たして妥当なものかどうかっていうのが審議が入るわけなのよ、うん、でトーマス・ロックリーさんって鳥取飛ぶというペンネームをアカウントを使って、うん、鳥取飛ぶっていうペンネームを使ったんですよ、うんうん、そのウィキペディア上で、うん、鳥取飛ぶというアカウントを使ってトーマス・ロックリーっていう自分のページを作っちゃったらしいのよ、うん、そしたら怒られたんだよね。こいつ有名人でも何でもねえし、お前のために作ったものやないかってことで突っ込まれて、うん、このページ、トーマス・ロックリーというページは削除されてしまったわけなんですよ、うんうん、で それについて怒られてるっていう証拠がまず一本出てきましたと。でさらにもう一つ、先ほど出てきたその、UBI の公式配信のこれ Apple 上に残っているポッドキャストなんだけれども、ここにトーマス・ロックリー氏っていうのが出てきたと、うん、ということはトーマス・ロックリーっていうデタラメやつけ外伝を作ったおっさんが、うん、今回のコンサルに関わってるんじゃないのかっていうのが見られ方をしてしまったと、うんうん、そして第3弾、これがね鳥取トムさんっていうねページな、鳥取トムというねそのユーザーアカウントページなんだけど今はこれなくなってるそうです、これ旧宅です、うん、鳥取トムは日本ユニバーシティ、カレッジの、教授をやっていますと、東京のある大学ですと、彼は鳥取トムっていう名前なのに鳥取トムさんは誰なのかっていうに対して、鳥取トムはトーマス・ロックリーですね、自分で言っちゃうんだよ、やば、黒やん、もうほぼ黒です。要はこの人は自分の小説だったり自分の論文だったり自分の、学術的な根拠というのを示すために、もう確立させるためにウィキペディアという巨大サイトを、使って利用して権威を高めようとしたっていうのが、狙いだったんじゃないのかっていう話になって、これはあかんだろという話になったわけなんですよ。え、なんて愚かな人なの、なんそのバレるようなことするの。ちなみになんで鳥取トムなのかっていうと、この人もともと鳥取県で働いてたんですよ、来日してね、来日して鳥取県で働いてたんだけれども、まあ、トムって何なのかっていうと、これトーマス・ロックリでしょ、うん、トーマスのあだ名ってトムなんですよ、うん、トムとジェリーのトムってあれトーマスって言われる名前なんだよね本当は、うん、それでまあ鳥取トムって、まあ、トーマス・ロックリー本人だろうっていうのはね、ある程度推測がつくわけなんだけれども、うん、でこのトーマス・ロックリーさんは2012年にその黒人の侍がいたんだっていうところにすごい感銘を受けて、そこからそのヤスケに関する勉強とか研究とかを始めたらしいんだけれども、うん、で最終的に論文を出すってなった時に、まあいろいろその記述をしていって、なんかその論文の発表するタイミングより前にウィキペディアの改ざんを行ったことが、まあ今回バレてしまったと、うん、まあそれで今回この大炎上になって、お前これ自己顕示欲のためにこんなことして、UBI から仕事までもらって UBI に嘘まで吹き込んでんだろうっていう話になって、もう今やすけがどうこうとかそういう話じゃなくなってきたわけなんですよ。あ、また上に、資料をちゃんと用意しちゃったな。あ、これだな、これちなみに今の署名がこれだけ集まってますっていうのと、対して調べも、ここまで調べもせずに作ったアベマ TV に対してもすごい署名が集まっちゃった状況なんですよ。でこれの何が問題なのかって言ったら、ただの改ざん問題じゃないんですよ。多分スタッフは分かってると思うんだけれども、昔ゴッドハンド事件っていうのがあったんですよ、うんうん、2000年代にね、うん、でまあ、事件自体は1970年からあったとされてるんだけれども、吸石器捏造事件といって、1970年からアマチュア考古学者の藤村新一さんがどん次々と日本の吸石器時代の遺物を発見したっていうね、うん、事件があったのよ、うん、ていうか出来事があったのよ、うん、でこれ博士でも学者でも何でもないの、アマチュアの土掘りのおっさんが次々と石器を発見したっていうね、うん、事件だったの、うん、でマスコミはこぞって、この人はすごい神の手だってことで、神の手を持っているっていうことで、まあ、報道してたわけなのよ、うん、
で1980年代ってそのあのちょっとまあオカルトブームも相まって、うんうん、まあその旧石器に対するロマンってのがあったわけなんだよ、うんうん、でこの人は一躍時の人になってあのなんでわかるんですかって言ったらね、うん土を見たらわかるんだ、そこには何かがあるってことで掘ったら出てきたんだっていうことでやったんだけれども、うん、実はこの人最初にその見つけ最初かなんかに見つけたその石器をひたすら使い回してるだけなんじゃないのかっていう疑いが持たれ始めたのね、でそこでは、ね、毎日新聞にあのスニーキングされていた藤村さんが、うん、藤村さんなんかね迂闊だったんでしょうね、埋めてるとこ自分で埋めてるところをね激写されて、うん、それがスクープになって大々的に問題になったんですよ、うん、でそれが南関東から北関東か北関東から、北関東か南関東からが北海道にまで及んで捏造された遺跡っていうのが、うん、及んでもう日本の旧石器に関する記述だとか研究だとかっていうのが全部分かんなくなってしまって、うん、仮にもう 今でも南関東からその、北海道まで、うん、新しい石器が出てきたぞって言われたとしても、いやお前これただ藤村がさ埋めたやつなんじゃねって言われかねないから、うん、もう何もかも信用できなくなっちゃったわけなんですよ、うん、なので今後その屋敷に関する記述が出てきたとしても、うん、これさトーマス・ロックリーがさあのホラ吹いてるだけなんじゃねえのっていうあのもう全てにおいて学術的に信用できない部分まで出てきて、うん、黒人の奴隷があったんですよって言われたとしても本当にあったとしても、いやそれなんか嘘っぽいしな、だってトーマス・ロックリーが嘘ついてんだもんということで全ての考古学においてひっくり返されるような事件になってしまったわけなんですよ、うん、なのでもう前代未聞の事件になったっていうのはまあこういうことだったわけなんですよ、うん、ということであの新ステージに入ったアサシン・クリードの問題でございました。どうですか、おもろい、おもろい、いやおもろくないけどえこの鳥取さんは、うん、ちなみに何人なの？イギリス人っぽい。あそうなんだ。いやなんかこれを見た、うん、その実際その当事者である被害者なのか、うん、当事者なのか分からんけどの黒人さん、うん、ゲーム好きの黒人さん側はこれについてどう思うのか聞きたいし、全然良くないよ。なんでかっていうと、自分かわいそうな奴隷黒人奴隷ってのは過去の話であって、うん、今の俺たちには関係ないと。さあ、どう習ってるのかが気になるのよね。やっぱり我々日本人は黒人奴隷なんていた記憶っていうかそういう記述とかって全くないし、そういう教えられ方はしてないけど、これが日本を出てみてみたらなんかよその国の人はどういうふうに教わってるのか。これに関して言うと黒人奴隷に関する研究ってのは非常にヨーロッパで進んでいて、まあ、でも実際その証拠とかも残ってるわけだから、うん、ヨーロッパの方ではすっごく重く受け止められてるわけなんですよ、うんうん、でそれをそれが過剰に行き過ぎてしまって、今回日本に対してこういうこと、このトーマス・ロックリーっていうのは黒人の侍がいたんだ、でも黒人でも安家が来たいきさつっていうのはやっぱりその元々は奴隷として、奴隷のそのお仕事として付き添っただけだから、うん、安家が黒人、イギリス人だったりそのポルトガル人だったり何でもいいんだけれども、うん、宣教師の奴隷のお仕事として来たところを信長にスカウトされて侍になったっていうのはあるかもしれない、うんうん、元は奴隷だったかもしれないと、うん、だけれども奴隷として日本人が扱ったのかって言ったらそれはまた別の話だから、うん、それをなんか日本はその奴隷を黒人奴隷をたくさん生んだんだみたいな話ってのはちょっと話が飛躍しすぎなんじゃないんですかね、鳥取さんっていう感じはするんだ、まあ、向こうでもそういう感覚なんだ。そう、うん、で俺先週同じことここにメモ書きとして残しちゃったんです。びっくりしたんだけども、ね、先週俺も話したんだけれども、現代の作品作り評論において自分の政治主張心情主張をねじ込む輩がいることが問題なんですよって話したんだけども、まさにそうだったんだよ。この鳥取飛ぶってやつが自分の心情を主張したいがためにこのアサシンクリードってのにねじ込んできたっていうすごい典型例になってきたわけなんですよ。トムダメだぞそういうことしちゃ。ちなみに、これなんで、今になってこういう悪いことをしましたっていうことを今になって言わせるのかって言ったら、これカトリックだからなのよ。キリスト教の文化なんですよ、うん、なんでかっていうと、キリスト教の教会って言ったことある？ない。まあ、日本はちょっとちょっと少ないんだけれども、うん、海外とかに行くと懺悔室ってのがあるんですよ、うん、でそこに入ると神父さんが入ってきてね、まあ、顔は見えないのよ、うん、顔は見えないのよ。
で神父さんが入ってきて、どうされましたかって言ったら、いや実は私今日夫に夫の負担して不貞を働きまして浮気しました、神様お許しくださいって言って、神は許しましたアーメンみたいな感じで、その許すっていうのも文化があるんですよ。自分の罪を心に詰まってるものを神様に報告して、私は反省してるんです許してくださいって言って、今日神父様が代わりに許しますよ、だからあなたはこれから気持ちよく生きてくださいねっていうことをする懺悔室とかあるんですよ。ちなみにこの懺悔室の中で結構セクハラだとかで横行したらしいんだけれども、うん、まあ分かるでしょ大体、なんとなく分かる、なんとなく分かるんだけど、海外って懺悔の文化があるんですよ、うん、でこの懺悔の文化から、いや私たちは昔黒人を奴隷にするというね悪いことをしました、そうだ日本にも黒人がいたんだ、黒人の侍がいたんだ、黒人の侍をきっかけに日本人は奴隷を、信長は奴隷にしてたんだ、そうだ奴隷があったということにしようっていう、その政治的主張っていうのがあったんじゃないのかなっていう感じはするよねつって、でそれでなんかこうやって押し付けてるんですよ。ちなみに似たような話で従軍慰安婦事件って聞いたことありませんか？あれもさ、なんかさ変な日本人の元日本兵のおっさんがさ、私は従軍慰安婦をレイプしましたみたいなこと言ってるでしょ、残念なんでか分かる、韓国って半分ぐらいがキリスト教って言われてる、うん、だから韓国にも懺悔の文化があって、自分の罪を認めたらね許してやるって、むしろ向こうは罪を認めたらね死ぬまで石を投げてやるみたいな文化なんだけれども、向こうも懺悔文化があって、お前らがこういうことをしたんだ、罪を認めろ、懺悔しようっていうのは謝罪と賠償を要求するんだって言ってるのは、そういうこと、そういう背景があったりするからなんですよ、宗教的な背景があったりするわけなんですよって。宮城県民は僕だぞとかって言われてますけど、ちょっと僕には分かりません、ね、銀河の教会のビルのカメラ屋さんには行ったことがあるんですが、懺悔室には行ったことがないです。懺悔室は、統一教会のキリスト教で、そうなんですよ。というわけでこの問題っていうのはかなり根深い問題になっているということで、闇が深いですな。はい、ということで